スリモブドッグスリモブドッグは、ロシアのスリモフ原産の警察犬である。ジャッカルの血を引く、カニのハイブリッド犬種の一つでもある。ロシアの空港を守る、探知犬を作り出すため、寒さに強く扱いやすい、シベリアンハスキーと、国書に耐えて小型で花の利くゴールデンジャッカルを組み合わせた犬種が考案され、1975年に作出が始まった。まず、 ゴールデンジャッカルのオスとシベリアンハスキーのメスを掛け合わせることから始まった。この後輩は初めはシベリアンハスキー側が拒絶してしまうのではないかと心配されたが、ハスキーは素直に受け入れ、後輩は成功した。これにより生まれたハーフ犬たちは、花は非常に優れていたが、ジャッカルの血が強すぎて警戒心が強く、訓練が難しかったためこの犬たちを再び別の シベリアンハスキーと掛け合わせることにより、ゴールデンジャッカルの血を4分の1引く犬を誕生させた。その後はこのゴールデンジャッカルの血を4分の1引く犬同士の交配によって、犬種を改良、固定してスリモブドッグが完成した。なお、遺伝子プールの改善のため、時々シベリアンハスキーを交配させることもいった。スリモブドッグは、訓練されて2002年から実際に、 空港で探知犬として使われるようになった。しかし、まだ国外ではあまり知られていない犬種である。また、将来的には輸出を狙っているとも考えられている。体型はシベリアンハスキーだが、耳は大きく、マズルも長く、小型である。立ち耳、ふさふさしたタレオで、ショートコートはやや厚く、毛色はゴールド地にブラウンまたはブラックのハスキーと同じマーキングがある。 嗅覚はとても優れていて、普通の犬の2.3倍の嗅覚を持っていると、されている。性格は忠実で明るく、少々楽天的な一面もあるが、飲み込みは早い。寿命は12から13年ほどで、18年生きた犬も、いる。英語版記事、EN、サリーモフドック11時12分、18オーガスト2008版。ありがとうございます。